の者たちを癒したまえ。かの者に力を。守りたまえ。デゴス様、真お詫びを。残りの兵が逃げ。放っておいても構わないだ。レディン様。お久しぶりだ。ホーキング公。私も共に戦いましょう。そんな。いよいよ、ええ。準備が整い次第。王子。よし。このまま一気にダルシス城まで進軍するぞ。一日でも早く平和を取り戻さねば。